1993年頃書いた曲ですけど、月の石が見てる夢、でその後、月の石が見てる夢というアルバムの中に、いろいろとその当時作った曲、そこに今アルバムをが並んでますけど、京子さんの同僚の京子として活動していた時で、これは自分でもなんていうか言葉とかメロディっていうのはこうなんていうかどっかから漂ってくるものをこう拾って書いていくっていうことが作詞していくことが作曲していくことっていうことになって、ある意味メロディっていうのはこう自分の内側からもちろん浮かんでくるものだけれども、言葉はなんかその浮かんでくる言葉のかけらを摘み取ってこう書いてる部分がかなり昔は多かったような気がするんですけど、次の曲は、一人という曲を聴いてください。どこか遠いどこか知らない街が
アニメソングの中の、曲で、Moonlight Magic という曲を、浅川ひろこさんという、アニメの歌ってくださる方に歌っていただいた曲なんですけれども、私も、もう彼女は大体の同年代ぐらいだと思うんですけども、結婚のせいで幸せみたいで、私はもうなんかその幸せに あやかりたいなと思ってですね、最近も全然結婚活もしないままこの年が過ぎてしまいましたが、とにかく歌い続けること、作り続けることはやめないで頑張り続けてきたので、メドレーで、次々と曲私作ってきた、曲を聴いてください。次メリーゴーランドを聴いてください。Stop!
Thank you.
ている。ただ聞きたい夢なら見て
あのピアノから私は曲を書いてるんですけれども、聴いていただきました。全力でやる。